13個に上行ったら次に切ってる。はい。はい。はい。目ついてますか？正面見てますか？先生方、しっかりと見てください。ビハインドショー。ネクストクロスオーバー、右足前。はい。失敗してもいいよ、失敗しても。思い切ってやるのは魅力ある選手。トラが何やってますか？必ず床に手をついてるでしょ。はい。左足前。はい、見てよ、見てよ。ビハインドクロスオーバー、右足前。ごめん、今やるってもいいから。このスピードと失敗してもいいから思い切ってやること。お、いいね。笑顔がいいぞ。はい、次ワンドリブルビハインドカウンター。はい、頑張れ。この速くね、これがカバーがこのスピード。お、いいね。ワンドリブルビハインド。ネクストビハインド右。ミスパー、もう一回いくよ。はい、レディー、ゴー。すぐってよ、すぐってよ。何が違うか見てて、何が違うか見てて。